イクは、まあ、CBX の1000ですね。まあ、バイクはなんか単純にこう、なんでしょう。基本的にエンジンの形とかで選んでるんで、なのでなんかエンジンかっこいいなって思ったのがたまたまホンダだったりとか、っていうだけですね。セブシグっていうブランドをやっているノリです。ブランドは、今年で11年目ですね。で、まあ、基本的にはレザーをメインとした、ブランドで始めていて、日本国内で生まれて日本国内で落とされた動物だけを使用しているブランドですね。最近はジビエの、まあ、最近でもないか、3年、4年ぐらいは、鹿とか熊とか、そういう革も使ったりとか、してますね。あとは、日本の、生地の、なんだろう、名産地というか、そういうところに行って、オリジナルのファブリックを、工場さんとかと一緒に、作ったりしてますね。どっちかというと、現場、主義なんで、こう現場行くのすごい好きなんですよ。だから工場とかもそれこそバイクでいろんなとこ行くし、この間も桐生、群馬の桐生の工場から LINE が来て、今から旗を折るから見に来るって言われて、行きますって言って6時ぐらいに向こうに着いてそうバイクで行って、そうやっぱりなんか行く時の楽しみっていうのもあるんで、基本的にその何だろう、洋服作る時にはなんだろう、ただ単純にかっこいいからとかっていう感じでは作っていなくて、まあ、例えば、まあ、ノスバイ見てる人でこうショーパンで乗るなみたいな人ね結構いると思うんですけどまあめちゃめちゃ暑いんでやっぱりショーパンで乗るんですけど、ショーパンで乗った時に携帯ポケットに入れたりとかしてると、袋布ってその何ですか、パンツのポケット袋がこの裾から出たりとかしてすごいダサかったりするんですよ。ああなるほど。そうだから初めからもう出してるみたいなデザインをしたりとか、その袋布の生地すれきって言ったりするんですけど、まあ、すれきをまあどう、表と同じ素材にしたりとか、まあ、なんでああいう風に出てたりとかするんですよね。心裾というか。そうだったり、まあ、あとはハイソックスを作ったりして、一応こう、そこにもリフレクターの糸を入れて、後ろから認識してもらえるようにしたりとか、あとは、まあ、マフラーで火傷しないようにしたりとか、あとはまあ、コートとかであれば、なんて言うんでしょう。すごい長いコートとかも作るんで、それもやっぱりバイク乗ってる時着たいなって思う日もあるので、
こう前と後ろでパチパチって止めれるようにしてたりとか、まああとはレザーはやっぱりこうね体を守るものなので、あんまりペラペラのものは作らなかったりとか、まあただねこうバイクに乗る人だけに向けて作ってるわけではないので、やっぱりこう薄いものも一型二型は作ったりもするんですけど、うん、あとは今治とかもそうです。今治タオルとかもやってますけど、今治とかもやっぱ、ね、乗ってるとすごい汗かいちゃうんで、タオル着てれば別にね吸収してくれるんでいいかなみたいな考え方で作ったりとか、結構やっぱりバイクのことを考えながら作ってますね。うん。ゼンさんって車はどうなんでしたっけ？車は車の免許がないんでバイクしか乗れないっていう。なんかそれって、はい、理由はあるんですか？いやなんか大体みんなこう高校卒業する年に17歳とかなのかなにの冬休みとかに免許を取ると思うんですけど、18歳かな、うん、で高校卒業してないので、17で東京に出てきて、で、まあ、そのまま学校に入ったので、なんかこう行くタイミングがなかったというか、うん、それでまあ取るタイミングを失ってしまって、まあ、東京なんでまあ電車とか、まああんま電車乗らないですけど、まあ、自転車とかで結構会社も行ったりとかしていて、で結局まあいらないかっていうか、まあ今に至る感じですね。そうそう、なんかポリシーがあるわけではない。ではないですね。まあ、森さんってじゃあ高校で卒業を待たずに、うん、高校辞めてこっち出てきたってことですか？そうですね。なんかこうネガティブなところとポジティブなところがあって、まあ、地元当時がかなり荒くて、でまあ荒くてというか自分も荒かったというか、どうだろう、なんかこう高校行かずに毎日スケボーばっかやってて、でなんかね夜な夜なやってるとそういうねなんか人たちと関わることが多くて、でなんか毎日喧嘩したりとか、その時なんかカットしてもいいんですけど、すごい大きい喧嘩があって、大きいっていうか、まあなんか集団でみんな捕まった時があって、でみんな火災に連れてかれて、でなんかこのまんまだと良くないなっていうのを思って、まあ洋服やりたかったんで、まあ、東京出て洋服やろうと思って、それで高校辞めて出てきたって感じですね。うん、うん、まあなんか一番初めインターンでグラフィックというか企画デザイン企画会社みたいなのが当時結構あって、それのなんかスポーツのヨネックスさんとかアディダスとかなんかゼビオとかなんかそういうスポーツ系のデザインを、やっていて、その時まだ多分グラフィックイラストレーターとかフォトショップってこう使える人があんまりまだいなくて、で18ぐらいの時からかなり興味があってグラフィックはやってたので自分で、だからなんかそれでインターンで入って、そのまあみんなが卒業する年にワールドっていう会社に入って、でそこで7年ぐらい多分デザインはやってたのかな、でそこからドメスティックブランドのもうちょっと、なんて言うんだろう、こう、お客さんの呼び方とか、その、仕事の仕方をちょっと学びたいなっていうので、まあ、ドメスティックブランドに入って、で、そこで3年半ぐらいやったんですよね。でそこから、まあ、当時一緒にやってた MD の友達と、一緒にブランドやろうってなって、うん。それで始めたって感じですね。うん。
やっぱなんかね、ランウェイって花形なんでファッションの、まあ、こうやって展示会をやって商品を見せるのはもちろんこう販売するためなんですけど、やっぱりこのままの状態でランウェイを歩いても多分こう何て言うんでしょう、世界観が半分ぐらいしか伝わらないかなと思っていて、でその毎シーズンこうストーリーを作って。洋服を作ってるんですけど、そのストーリーが全部分かるように、まあ、誇張した商品を、まあ、商品じゃないの、誇張した作品を作って、でランウェイでモデルに着せて、で、まあ、会場もそうだし音楽もそうだし、そのメイクもヘアも、プロップっていって、その何か例えば、まあ、この間は 3D でやったりとかはしましたけど、なんかそういう見せるものっていうのを、まあ、トータルしてその世界観を作っていくっていうのがランウェイショーですね。うん、まあ、人によって多分捉え方は、そのデザイナーによって捉え方は違うと思うんですけど、俺は一応そういうふうに考えて、やってますね。ね、やんだね、素晴らしい、すごい明るくなった、完璧なタイミングでね、よかった。絶対次が止まらない。だから真ん中で戻るのが分かっちゃうんで、はい、だからこう来たらジェニファーは左側を逃げる。はい、わかりました。OK、頭上にです。赤ちゃん。よし、ありがとうございます。楽しみ。よし、じゃあまた4時、半、4時半会場、会場Yeah.
Yeah, we, that's why I'm telling you today. I want to tell you today. The show must go on. War is over. Fourth world is over. If you want it. Love is over. If you want it.そうですね、まあ、神宮前にお店があるんで、まあ、あのバイクの話しに来てくれたりとかしてもいいし、いろんな人に、まあ、セブシグの良さは伝えていきたいので、まあ、ぜひ遊びに来てくれたらと思います。はい。 The show must go on. War is over. Fourth world is over. If you want it. Love is over. If you want it. The show must go on. War is overFourth world is over. If you want it, love is over. If you want it, if you want, love is over. If you want, love is over. Love it, love the show. The show on.The war is over. If you want it. If you want it. Love is over. If you want it.